こんにちは、舞台創造家のポキューと申します。突然なんですが、スターライトって舞台少女の物語ですよね。やっぱりですね、舞台少女を知ることが作品をより理解して楽しむために大切なんじゃないかって思うわけですよ。てなわけで今回は愛嬢カレン役小山桃代さんの過去についてざっくりとではございますがご紹介させていただきたいと思います。実際に舞台でご活躍されているリアル舞台少女の小山桃代さん、リアル舞台少女を知ることでまた別な視点で作品を見ることができると思います。劇室がもっと泣けます。劇場版からの新規ファンの方はこの動画を見終えることで愛嬢カレンのセリフの重みが桁違いに変わることでしょう。うん。物語の始まりは保育園時代。当時どちらかというと内気な方だった小山桃代さん。桃代ちゃんも一緒にかけっこやろうと先生に言われても先生の陰に隠れちゃってたのでしょうか。ここは私の妄想です。内気な方だったというお話は本当のようです。そんな保育園時代の小山桃代さんですが、その当時レンタルビデオで見たセーラームーンのミュージカル、略してセラミューを見ることで胸を刺す衝撃を浴びてしまいました。私もセラミューに出たいということで、この時からセラミューに出演することを夢見るようになります。てなわけで時は流れ、小学校6年生の時には地元北海道の劇団フルーツバスケットという劇団に入団することになります。小6で入団して中学高校ともう実に約6、7年になるのかな。それぐらいの間もうびっちりですね、幼少期はもう演劇にのめり込むようになります。この劇団フルーツバスケットに所属している時に行われた公演で確か主演をやった時もあったんじゃないかな。それぐらいの大活躍を果たします。すっかりもよちゃんも主演女優かーって感じですね。そんな地元劇団で活動している時代の中でですね、転機が訪れます。なんと高校3年生の時にですね、セーラームーン20周年記念でセラミューが復活いたしました。すいません、ちょっといきなり復活という単語が出てしまいましたが、もよちゃんが見ていた昔のセラムーンミュージカルって一回終わっちゃったんですよね。オーディションもやらずに終了しますってなったんですけれども、20周年ということでですね、まあ、10年くらいなのかな、それぐらいの時を経て再びセラミューをやりますというような情報がここで発表されたんですね。セラミューに出るために今まで頑張ってきた小山桃代さんになんとセラミ復活の情報が入ります。これはね、もうオーディションを受けずにはいられないと、このために私はこの舞台のために劇団で頑張ってきたんだからということでございますので、まあ、当然ね、小山桃代さんはオーディションを受けに行くのでしょうと思われたのですが、当時ですね、なんやかんやあって東京へは行けずオーディションには不参加だったということなんですね。この理由についてなんか語られてたかな、すいません、ちょっと僕見つけられなかったんですけど、まあなんだろう、まだ高校在学中だから東京には行けなかったとか、そういう理由なのかな。まあとにかくですね、このオーディションには参加できず、無念というような状態でございました。ですがなんとその1年後なんとセラミはまだ続きますということで、再びセラミオーディションのチャンスが舞い込みます。東京に行けなかった無念のあの時から1年、小山さんはすでに高校を卒業されておりますので、今度こそ東京に向かいオーディションを受けることができました。このオーディションでは昔劇団フルーツバスケット時代に練習したよさこいを特技で披露したらしいです。でオーディションを終えた小山桃代さん、ご本人はオーディションに参加できただけでも満足だった、なんかいい思い出ができてよかったなというふうに満足していたということをおっしゃってるんですが、小山さんの満足はそれだけでは終わりませんでした。はい、見事セラミのオーディションに合格するんですね。なんとあの日の自分に教えてあげたい夢を叶えることになります。レンタルビデオで見ていたセラミュ、あの舞台に自分が立つことになるんです。小山桃代さんが合格したのはセーラーマーキュリーの役でした。5戦士のうちの1人で、レビュースターライト9人のうちの1人みたいな、もう超重要なポジションですね。まあ私が説明するまでもない有名なキャラクターでございますけれども、見事合格いたします。小山桃代さん運命の舞台セラミューで念願かなって活動をすることになります。でこのセラミュー時代の時にお世話になったスタッフの人が、小山さんは声優も向いてるんじゃないみたいなことを言われて、これがまあ後に繋がってきます。そしておよそ2年間セラミのミュージカルで活躍し、まあ、プロジェクトの一環でメンバー総入れ替えということがありまして、セラミを卒業することになった小山桃代さん、セラミでの活動が終わって一回地元北海道に戻ってきたみたいなんですが、まあ、そこがですね、いわゆるなんでしょう、暗黒時代に当たるのかな、小山桃代さんのちょっとわかりませんけれども、小6の時から劇団フルーツバスケットに入って6、7年間、まあ、実際にセラミで活動した期間も入れると8年間、まあ四捨五入して約10年間にしちゃいましょう。約10年間頑張ってきた、そして叶えた夢、それが終わって
もう空っぽ状態になったらしいんですよね。家からほとんど出ない引きこもり状態だった時もあったとのことでございます。夢が叶っちゃったし、次何しようみたいな感じで迷ってたんですね。ただそんな時にあることを思い出しました。はい、そうです、伏線回収でございます。セラミ時代に、スタッフさんに言われたことを思い出すんですね。声優向いてるかもねって言われる言葉を思い出します。ここで小山桃代さんは、よし次は声優に挑戦してみようという風に思ったらしいです。よっしゃ声優に挑戦するぞということで、再び東京に行き、現在所属されている事務所、スターダストプロモーションさんのオーディションに見事合格することになります。スターダストプロモーションさんはね、もういろいろな有名人の方が所属されている大きな芸能事務所さんですけれども、そこでね、なんか声優に力を入れようみたいな感じなのかな。まあ今現在小山桃代さんが所属されている声優部というのを、ちょうど立ち上げる一期生のオーディションをやるっていうタイミングで小山桃代さんが受かったらしいので、小山桃代さんがスターダストプロモーションの一期生ということなんですね。ここもタイミングいいですよね。ちょうど声優部門立ち上げて一期生募集と、小山桃代さんのね、ちょうど挑戦したいという気持ちのタイミングが重なって、なんかこれも運命を感じます。まあただやはりですね、声優になりたて、事務所に入りたてということで、これといった仕事がない時期が、約1年くらい続いた期間もあったそうでございます。まあこの期間もね、結構生活に苦しい時期だったのかもしれませんが、すぐに次の運命の舞台との出会いが待っていました。その小山桃代さんに舞い込んできた次の運命の舞台のお話というのが、アニメと舞台二層展開で行われるプロジェクトというですね、またなんか変わったプロジェクトのオーディションということでお話が舞い込んできたそうです。これを聞いた小山桃代さんはびっくり、なんだと、と挑戦したかった声優、しかもそして今まで過去にやってきた舞台、その両方ができるんじゃないかと、舞台の経験も生かせて声優に挑戦できる、こんな素晴らしい話じゃないんじゃないかということで、このオーディションに食いつきます。そしてなんとそのオーディションに見事合格、しかもなんと主役、愛情可憐役ということで、少女歌劇レビュースターライトのオーディションに受かったということで、現在の我々が見ている愛情可憐役小山桃代さんの、誕生ということでございますね。スターライトのオーディション会場にはね、黒い短パンを履いて行ったらしいです。でスターライトのオーディションの時にも、特技披露の時にセラメに合格できたし演技がいいんじゃないかということで、よさこいを披露したというお話もどこかでされておりましたね。スターライトのオーディションにはものすごい数の人がいらっしゃったらしく、オーディションに受ける人がこうグループ分けされてたみたいなんですけれども、小山桃代さんと一緒に受けてたグループの中に岩田春樹さんもいらっしゃって、岩田春樹さんは小山桃代さんがよさこいを踊ってたのがすごく印象に、残っているというようなお話もどこかで聞いた記憶があります。そんな感じで舞台少女愛情可憐役小山桃代が誕生というところまでのお話、ざっくりと紹介させていただきました。最後までのお付き合いありがとうございました。子さんファンの方はね、もう知ってる方多いと思いますけれども、新規ファンの方いかがでしたでしょうか。ぜひね、私のこの動画今一度巻き戻して、今度は主語を小山桃代から愛情可憐に変えて動画をまた見てみてください。皆さんの脳内で小山桃代愛情可憐に脳内変換して、ちょっと私の動画また最初から見てみてください。びっくりするぐらい重なると思います、カレンちゃんと。最近はスタッフトークショーなどでね、リアル B 組の皆様からのお話を聞くことが多いですが、ぜひリアル A 組の方も一緒に新規ファンの方も応援していっていただけたらなと思います。てなわけで最後までのご視聴ありがとうございました。